吸って両手を上に持ち上げましょう。足元を奥に遠ざけてぐーっと気持ちのいい伸びをします。さあ、お尻や腰回りほぐしていきましょう。はい、では足りないところで腕の動きを止めたら左の肘を立てて頭を左腕に乗せていきましょう。でそのまま下の足を少し後ろ側の股関節の前側にやんわりとした伸びを感じていきます。
「